5日水曜日の山形地方気象台によると、山形県内のソメイヨシノが満開。統計開始以来一昨年に続き早い満開です。東北南部のすべての気象観測所で満開の桜が観測されました。山形地方気象台によると、5日水曜日、山形県内のソメイヨシノが満開となった。平年より13日早く、昨年より8日早く観測されました。2021年に並び、統計開始以来最も早い満開となりました。写真は昨日の山形市中心部のお花見スポット、花城公園です。山形市観光協会によると、昨日の時点で桜は満開。南東北の全気象台で過去最速の満開のニュースが届き、南東北は満開です。東北地方では6日には日本海側からにわか雨が降り、7日には各地で雨や風が強まる見込みです。まだ桜を見ていない方は早めにお花見を楽しんでみてはいかがでしょうか。東北北部で開花が進み、秋田、4位盛岡、3位が記録的な速さで開花。来週には東北北部から満開の知らせが届くようです。